っしゃっしゃー。冷てー。こんにちは、トラウトショーイチャンネルです。今日も上流の方をやっていきたいと思います。前日にね、台風が来まして、結構もう下流と中流域はもうお話にならないんで、上流の方しかできないんでやっていきたいと思います。でかいアマゴとね、でかいイワナを狙って頑張りたいと思います。それではよろしくー。今当たりかと思ったら違ったか。あ、チェイス来てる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 。アマゴ。うわ、今来てたな。ちょっと油断してた。いいサイズだった気がする。あ、いたいたいた。よし。イワナだね。やっと初フィッシュだよ。オッケーオッケー。いいイワナ。いいイワナ。よいしょ。あー、きれいきれい。はい、測らしてゼロ。あー、28センチだね。28.5。はい、ありがとうね。綺麗だよね。ありがとうありがとう。28センチ。イワナくん。はい、ありがとうね。はい、バイバイ。来たかな。バイバーイ。
でかいでかいでかい。オッケーオッケーオッケー。尺いったんじゃん。こいつはいったろ尺。オッケーオッケー。はい、尺いってないかな。太いだけかな、わからん。よいしょ。うい、あ、尺いったね。めちゃ太え。よし、測らしてくれ。100はあるよね、絶対。絶対100はあるはず。計測タイム。よいしょ。はい、ごめんごめんごめん。ちょっと測らして。オッケーオッケー。31.5 31.5 センチだね。よし、ありがとうね。31.5 センチ。100言わなく、こっちで。ありがとうね。おう、行っちゃった。よっしゃしゃー。いい罠だね。いい罠。
いいね、この園庭で釣れると気持ちいいよね。よいしょ。はいはい、よいしょ。尺いった？尺いったくせえぞ。尺はいってねえか、わからん。やべ、ネットが引っかかってる。意味わからん。ちょっとごめん、今な。はい、測らして0でしょ。あるね。30.3 ミリ。お、ナイス、尺イワナです。よし、ありがとうね、尺イワナくん。30.3 センチ。この模様ね、たまらんよね。はい、いけるかな。はい、ありがとう。よし、今日はもう終わろうかな。今日はね、28センチのイワナから始まってね、尺が2本か。最後尺が園庭で釣れてくれたしね、もう満足です。いつもご視聴いただきありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。またね、サンキュー。